はい、皆さんこんにちは、榊篤でございます。今日は20日ですね、20日の火曜日、20日の火曜日でございまして、今10時回ったところです。今日はちょっと早いですね。10時ちょっと前ぐらいにもうすでに事務所に入ってました。でも今日はね、出るのも早いんですよ。3時半頃にここを出る予定でございまして、ということはあとですね、5時間いると、5時間ちょいということですね。はい、行きましょう。貼りませんよ、これは。中央日報でございまして、お隣さんの保守系のメディアで、外交部長官、汚染水放出 IAEA 基準従うなら反対することはないと。ちょっとだけ読みますね。チョン・ウィヨン外交部長官は19日、日本政府の、ですね、汚染水放出決定に関連して、国際原子力機関、IAEA の基準に沿った適切な手続きに従うなら、あえて反対することはないという立場を明らかにしたと。いつもながらにね、ほんまにね、ものすごい得意技がですね、一人相撲ですね、一人でわーって騒いで、日本が危ないなーって、いっぱい言うわけですね。ほんで、いつの間にかホティッと負けるんですよ。この負けの場面に入ってきたという感じですね。でもあれですよ、まだまだ騒いでますよ。今朝もニュース読みながら来たんですけど、日本の水産物は一切こう入れへんみたいなことになってまして、別にそれはそれでね、そんなにたくさん輸出してるわけでもないんでね、そんなに日本側は痛でないと思うんですけど、それを扱ってる向こうの流通業者さんがもう悲鳴を上げてるらしいですね。だからまたそのね、自分たちで、自分たちを首絞めてると。2019年の7月から起こったですね、ジャパンボイコットで、結局、あれが一社潰れましたからね、LCC ですか、その後のコロナもあって、一社潰れましたね。で、ジャパンボイコットやって、日本のものをこう使わへんとかで言うて、まあ別にそのね、自由ですから勝手にやっていただいていいんですけど、はっきり言ってそんなにこう太い輸出先ではないんですよね、お隣さんっていうのは。だからほとんど日本の業者にとってはね、蚊に刺されたぐらいのことはあるかなっていう感じですけど、一番困ってるのはそれを扱ってる向こうの国内の業者さんなわけであって、で彼らが倒産したりとか失業したりとかしてるわけですね。それでまたいつの間にかまたそれがなくなったりとか、なくなったりというか、その運動自体がこう痩せ細ったりして、そんなあったかな昔みたいな。いやー、全くいつもの通りで、最近周期は長くなってるような気がしますけどね。昔はボイコットやーとかって言うても、もう一月続かなかったような気がしますね、5、6年前までは。でもこの前のジャパンボイコットはあれ半年ぐらいは続いてましたよ。で、今でも基本的に続けてるらしいです。で、日本ものすごく困ってるやろというふうに向こうは勝手に思ってるわけですけど、あれで一番困ったのは多分在日の方々でですね、対馬あたりでですね、同胞を迎えて、その止めたり遊ばせたりするためにいっぱい投資した人たちが一番困って、とんでもないことになってますね。その後コロナっていうのもありますし、そこが一番困ってるわけであって、それ以外はそんなに困ってないんちゃうんですかね。でもそれをね、やっぱり彼らいつも言うことなんですけど、現実というものをですね、見るのがものすごい苦手な、かなりそれって致命的なんですけどね。昔々その明治な日本が明治になった時にですね、使いを送りまして、日本は政権変わったんでまたよろしゅうにっていう使いを送ったらですね、そのお使いに対してもう豪顔不遜の無礼な働きをしてですね、日本国中が激高したということがあります。その時日本政府を仕切ってたのは西郷隆盛さんという方ですね。わしが行ったるみたいなことをやって、それがいわゆる政官論なんですけども、そこにですね、岩倉使節団が帰ってきましてですね、帰ってきたら何やな、お隣さんと戦争する話になってるみたいな、あかんそんなことしたらあかんって言って、止めに回ったということがありました。その時もですね、お隣さんはですね、日本なんかもう隠し家やと思ってるわけですね。自分たちは東方礼儀の国であってですね、日本は隠し家の野蛮な国が、なんか署名持って
ってきたけど、正面に天皇って書いてあると。天皇の皇とは何事やと。いわゆる皇帝の皇ですね。世界でその皇帝の皇という字を使えるのは中国の皇帝だけやと。当時、清朝の末期でございますね。いろんな無礼な書面を受け取れんっていう、そういう対応の仕方をして、で結局そんな後でボコボコにされてるわけですけどね。ひとまず西郷さんは、矢に下りましたけども、高架塔事件とか、その後いろいろあるんですけども、結局、それからですね、40年後ぐらいに国自体がですね、日本と一緒になってしまって、ということになりました。現実をね、見ていれば、そういうことにはならずにですね、きちんと独立を保持できたはずです。いろいろ歴史を調べると。それがですね、日本が嫌いなばっかりにですね、清に頼ったりですね、ロシアに頼ったり、あっちつかずこっちつかずでですね、で、自分たちで何とかしようという気は一切ないわけですね。ね、その騒ぐのだけはいつもながらに大騒ぎでございます。それが連綿と今まで続いているというふうに考えれば割と理解できることですね。今回も結局のところ別にどっちことないやんって、おたくらが出してる方が濃度高いやんみたいな、そういうちょっと現実を見てみればバカな騒ぎにはならなかったんですけど、それを現実を見ずにガーって騒いだおかげでこの振り上げた拳がですね、下ろせなくなってると。裁判所に訴えろ、国際裁判所に訴えろとかって言うって言って訴えたらええやんみたいな。日本のね、佐藤正久さんでしたっけ、参議院議員、赤っ端書くよって、ね、もうまさにその今赤っ端を書きかけてるんですね。日本は至って冷静に対応していました。もう最近なんていうかね、このあちらさんがですね、一人相撲を取るというのはですね、もういつものルーティンワークみたいになってきまして、ああまたやったはるわみたいな感じになって、日本人の大半がね、というか日本政府ね、今の菅政権というのはですね、安倍政権の官房長官になった菅さんがこう政権を取ってはるわけであって、官房長官時代、官房長官で何でもやりますんでね、お隣さんとのやり取りなんかつぶさにこう、見てるわけ、差配してるわけですよ。だからもうお隣さんのやり口っていう、どういうお国柄でどういうふうな行動様式があるのかって、もうそのよくお見通しなわけであって、だからいちいち取り合ってませんよね。結局のところ、よく周りを見てみたらですね、騒いでるのは自分たちと、それにちょろっと乗っかってる中国だけと。北も多少は言うてますけど、別に連携してるわけではないと。なら、あれおかしいやん、これって。で、ようよう調べてみたら、どうってことないし、国際機関は認めてるし、アメリカは全然聞いてくれへんし、みたいな。あかん、恥かくでこのまま行ったら、みたいな。で、挙句の果てが、この外交部長官って言ったら、外務大臣ですね、日本でいうところの。で、これ以上騒いだらですね、それこそ赤っ端を書かなあかんわけですから、そろそろ収めなあかんやんって、こう、抑えに回ってるわけなんですけども、どうでしょうね。これでその収まるかっていうとですね、かなり収まらんやと思いますよ。大体ムン・ジェインからしてですね、信任状を持ってきた日本大使にぐちゃぐちゃぐちゃって文句言うたらしいですからね、外交儀礼を著しく書いてるわけですよ。そう言うた限りにおいて、やっぱしあれです、メンツがあるんで、もうちょっと騒ぐんちゃやろうかと。で、いくら騒いだところでね、それだけのことなんですよ。国際社会がそれにこうするかというと、中国は生やしてるぐらいのもんでして、どうってことないわけで、それこそサイエンスで考えればですね、どうってことないやんという話だって、しかも2年後の話ですよ。なんで、こう、もうちょっと騒い、もうちょっと調べてからというね、ワンステップが踏めないのかっていうのは不思議でしゃあない。だから全てに感情を、優先させるという行動様式がですね、どうなんでしょうね。我々の国ではですね、感情を先走らせるということはこれはかっこ悪い話であって、その少なくとも学問を収めた人間はそういうことをするもんやないというふうにですね、教え込まれますよね。でもお隣さんは全てに感情を優先させても別に悪くはないって、それが自然なんだというこの価値観の違いでしょうかね。
そうですね、ヨーロッパでもラテン系はその感情面でキャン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 言いますけど、ちょっとあれとは違うような気がしますね。向こうはどっちかというと喜びを表す時の方がこうすごいわけであって、お隣さんの場合は怒る場合がすごいわけであってですね、ちょっとベクトルの方向性が違うやんと、同じ感情をエモーショナルなパワーをこう表に出すにしてもですね、だいぶちゃうなという感じがしますね。さて、いつまでもこんなこと言っててもしゃあないんでやめますけど、これ貼りませんのでね、いや、その著存オンラインも中央日報も今日はその手の記事が出てます。韓国外交部長官、日本汚染水放出 IAEA 基準に従うなら反対することはないと言明されたというニュースでございます。はい、どうもありがとうございました。